はいどうも、料理人 VTuber の高見人でございます。ということでね、今回ご紹介する料理はこちら。はい、キッシュロレーヌでございます。で、こちらのね、郷土料理なんですけども、どちらのね、地方の郷土料理かと言いますと、せーの、ドン。はい、こちらね、ロレーヌ地方の郷土料理になります。で、ここからはですね、ちょっと日本人の方向けのお話にはなるんですけども、皆さんね、おそらくこのキッシュロレーヌっていう言葉自体は聞いたことあると思います。で、あれ、私の知ってるのとちょっと違うなと思った方結構いらっしゃるんじゃないかなと思います。で、そちらがせーの、ドン。はい。このね、ほうれん草入りのキッシュロレーヌをこうね、イメージされてた方結構いらっしゃるんじゃないかなと思います。で、これは日本独自のものになります。で、本来は、せーの、はい、こちらですね。こちらのスタイルのものが本場のフランスのキッシュロレーヌになります。そこら辺も踏まえてね、後半の方ではしっかりここら辺もちゃんとご説明しますので、まずはね、作り方の方をご紹介したいなと思います。それじゃあ皆さんのグラフィックボードの方をインフィニティにします。じゃあいきますよ。せーの、ドン。はい、こちらブリーゼのタルト型になります。こちら作り方についてはこちら見ていただければ。で、こちら卵黄と全卵。で、こちら生クリームとサワークリームです。で、サワークリームが手に入らない場合はレモン汁数滴で大丈夫です。詳しくは概要欄に載せておきますのでよろしくお願いします。で、こちらランドン、ベーコンですね。で、黒胡椒。で、塩とナツメグご用意ください。で、ベーコンの方は小さくね、こういった形でカットしていきます。で、それを沸騰したところに必ず茹でてから使っていきます。よくかき回せて、だいたい1分ぐらい茹でてください。で、ここでね、表面の酸化した油とか余分な油を取っていきます。こんな感じにお願いいたします。で、それをしっかりカリカリに焼いていきます。で、こんな感じで、炒めていただければ OK ですね。で、油はしっかり切っといてください。では、そこに、まずボウルに卵黄と全卵。ホイッパーは使わないで必ずゴムベラでやってください。で、サワークリーム、生クリーム、そして、塩、ナツメグ、黒胡椒入れてってください。で、もしですね、サワークリーム溶かしづらい場合は、一番最初にサワークリームの方をやってから、こんな風に、滑らかに白までこしてあげてください。で、そこにね、ベーコンを敷き詰めていきます。こんな感じですね。で、そこに今作ったパレイユを流していきます。こんな感じでよろしくお願いします。で、160度に、予熱したオーブンにだいたい35分入れます。で、ここはですね、25分から35分の間で何回かこのね、中の様子を見てあげてください。で、こんな感じで焼けていれば OK です。金串等を通して、液がね、ついてこなければ大丈夫ですね。では、カットしていきます。ちょっとね、まだ熱々ですので、ちょっとね、かなり緊張して切ってます。もしね、確実に切りたい場合は、完全に冷めてからカットしていただいた方が綺麗に切れます。で、こんな感じで、火が入っていれば大丈夫ですね。では、実食です。いただきます。
こちらキッシュロレーヌ。一度ね、ランドン、ベーコンの方は茹でておりますので、決して主張するわけではなくですね、非常に卵と調和して食べやすい味わいになっております。ぜひね、サラダなんかと合わせて召し上がってみてください。はい、どうもお疲れ様でした。いかがでございますかね。キッシュロレーヌのご紹介でございました。ではね、ここからは専門的なところをご紹介したいなと思いますので、お付き合いのほどよろしくお願いいたします。はい、今回はね、パートブリゼ、使わせていただきました。で、以前ね、ご紹介しました、せーの、ドン。はい、こちらのね、パートブリゼ、を、そのまま作っていただければ、間違いなく問題なく、同じものができますので、ご安心ください。で、その時にですね、本来のパートブリゼの方であれば、こちら卵黄なしのもので作るのが、実際のキッシュロレーヌの形になりますけども、安全策を取っていただくのであれば、卵黄を入れたパートブリゼで作っていただいた方が間違いないなというところです。で、この時におさらいなんですけども、近代的なね、パートブリゼ、卵黄を入れてます。で、これの理由に関しましては、まず作業性がぐっと上がるっていうところですよね。で、それとサクサク感の強化がされる。で、焼き色の焼き上がりの強度があるよっていうところで、この3点があって、卵黄を加えているっていうところがあります。ですので、こちらはね、もし本来の伝統的なやり方をしたいっていうのであれば、卵黄なしのパートブリゼの方を作って、ぜひね、焼き上げていただければと思います。はい。はい、ではね、調理工程の、ロジックについてのお話をしたいなと思います。で、まず最初に、ランドン、ベーコンですよね。こちらの、下茹でのところになるんですけども、こちらね、結構びっくりされた方多いんじゃないかなと思います。こちらですね、じゃあ何をするかっていうと、この、ベーコン自体が持っている、ちょっと塩分をですね、一回抜くっていうところが、結構強くあったりします。で、それとですね、表面自体にこう酸化した、余分な、油だったりとか、あと、燻製香ですね、燻製の香りの角を取ってですね、落ち着いた味にするっていうところが、こちらね、本場フランスの技法だったりします。で、ここですね、私は今回ちょっと油を入れさせていただいたんですけども、本来はもう空入りで、OK なんですが、ここはね、必ず綺麗な焼き色をつけてあげてください。で、その後ですね、油をしっかり切ってから、タルトの方に、敷き詰めていくっていうような形になりますね。はい。で、2番目ですね。アパレ油を作るところですね。卵液なんですけども、こちら、泡立て器は使わないでください。ホイッパーですね。こちらは使わないで、こちらですね、ゴムベラでやってあげた方が、泡をね、必ず抱き込ませないように作ってあげるってことが非常に重要になってきます。で、これを、空気を抱き込ませてしまうとですね、食感が粗くなったりとかですね、絹のようなね、この滑らかさが出なくなっちゃうんですよね。小さな、この巣が入ってしまうっていうところで、その口当たりの部分があったりっていうところがありますので、ここは可能な限り、ゴムベラでやってあげた方が非常にやりやすいです。で、今回は、私動画の中ではバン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 って入れて、全部ね、まとめてわーってこう混ぜてはいるんですけども、おそらくこう、サワークリームを使う場合ですね、慣れてない方ですと非常に溶きづらいっていうところがあると思います。で、その場合は、サワークリームの先にボウルに入れていただいて、で、よくね、滑らかにしてあげてから、卵をちょっとずつ入れて、ちょっとずつですね、入れて合わせていただいてから、クリーム等々入れていって、合わせていただいた方が、全体的に綺麗に上がります。最終的にね、必ずシノアで綺麗にね、こしていただければというところになりますので、ここはね、必ず守っていただきたい、工程の一つになりますね。はい。ではね、次、焼き上げのところなんですけども、160度ぐらいでね、だいたい予熱したオーブンを必ず準備してあげてください。ここは必ず予熱はした方がいいです。で、ここをですね、だいたい30分から35分でこう焼いていくんですけども、この温度、時間で焼くときに、だいたいですね、25分から35分の間で何回か見てあげてください。ここでですね、細かく見てあげないと、焼き
すぎっていうこう流れができてしまいますので、できるだけここはですね、何回か見てあげて、様子を見てあげて、こうできるだけね、こう、あとはもうこの、ふわふわっとしたようなこのプリンのようにね、若干この微振動するぐらいの状態がベストの状態になりますので、ここをね、綺麗なこうフラン状にできるかっていうところが結構火入れの一番難しいところだったりはします。はい。はい。でですね、このキシュロレーヌの、誕生の、ところになるんですけども、もう本当に最初の姿は余ったパン生地ですね。これをですね、薄く伸ばして、で、農家の方でこう手に入る、卵とか、発酵生クリームっていうのがあるんですよね。日本じゃね、あるんですけども、なかなか手に入らないんですけども、このね、発酵生クリームを使って、で、現地の言葉でミゲームって、言うんですけども、これをね、流し込んで、バターの塊をこう散らしてですね、パンの釜でですね、こうさっとね、焼き上げたものっていうのが、これがね、一番最初のキッシュロレーヌの最初の原型の形だ、なんて言われてますね。はい。で、19世紀にですね、ランドン、ベーコンですね。これがですね、登場したことによって、結構全国的にこう、広まる形になっていったっていう流れがあるんですけども、本来は、こう、バターとアパレイユのみっていうような状態だったんですけども、ここで塩漬けベーコン等々がこう出てきて、で、これをですね、敷き詰める手法がこう定着していったっていう流れになりますね。で、それがですね、より、リッチな方向になっていくっていうところで、こう、パートブリゼっていうものがこう出てきて、で、このね、厚みのあるこのね、豪快なタルトとして、都市部のですね、ブルジュワ城ですね、ブルジュワの方々にもすごい、親しまれるような、一品になっていったっていう流れですね。はい。そしてですね、1870年の、戦争ですよね。ここでですね、ロレーヌ地方の、一部だったりとか、アルザスのところがですね、多くの方々が、ロレーヌの住民の方がですね、パリをはじめとする、フランス各地の方にですね、移住していったっていう流れがあります。で、この移住していったロレーヌの方々によって、この自分たちの、そのね、郷土料理をこう、パリとか、その他都市でですね、広めたことで、キシュロレーヌっていうのがね、一気にこのフランス全土にですね、代表する料理になっていったっていうこう流れがあります。はい。で、そこから、オーギュストエスコフィエさんですよね。プロの料理人たちによってこうどんどんこう洗礼されていって、こう世界へこう広がっていったっていうこういう流れがあって、これがねキッシュロレーヌの主な歴史的な流れだったりします。はい。はい、先ほどね、発酵クリームの方のお話が出てたので、ちょっと掘り下げてお話しします。本来のこちら、キッシュロレーヌのレシピですと、発酵クリーム使います。ですが、日本の一般的なスーパーでは、まず基本的にこの発酵クリームというのが手に入りません。で、我々料理人ですと、業者さんからですね、手に入ることはできるんですけども、まず一般のご家庭では手に入らないものになりますので、今回は、サワークリームを少し加えた味わいにしております。で、それによってですね、もう実際の発酵クリームの方は少し酸味を帯びてます。で、このサワークリームを合わせることで、同じ味わいにするっていう形のレシピの構成にしてありますので、その点はね、ご安心いただければなと思います。で、この時1点注意点があります。この時の生クリームは35% のものを必ず使ってください。35% の生クリームとこのサワークリームを少し加えることで、発酵クリームと同じ味わいになりますので、ぜひね、お試しください。はい、ということでですね、お待たせいたしました。キッシュロレーヌはですね、本当にこのフランスでですね、なかなかのバトルを繰り広げている、料理の一つだったりはするんですけども、まず日本の方だと、こう、ほうれん草入る入らないっていうのはあるんですけども、そもそも、フランスの方では、ほうれん草っていうものは入らないんですね、キッシュロネーヌ。ただ、そこで論争が起きてるっていうわけじゃなくて、フランスの方ではチーズを入れるか入れないかっていうだけで、とんでもない、論争になるぐらいのことになります。で、本来の、
キッシュロレーヌはチーズは入れません。はい。で、これじゃあ一体どういうことかっていうところなんですけども、フランス本国にはですね、現在ですね、キッシュロレーヌ保護普及協会っていうものがあります。これがですね、すごいちょっと、私これ噛まないで言えるかちょっと不安なんですけども、SNDPAQL っていう、英語で言うと SNDPAQL っていう、ものがあるんですけども、じゃあいきますよ。サンディカナオ、もう噛んだ。すいません。サンディカナショナル・ドゥ・ディファンス・エ・ドゥ・プロモシオ・ドゥ・ロザンティック・キッシュロレーヌっていう、頭文字を取ってですね、SNDPAQL っていう、団体があるんですけども、こちらの方がですね、伝統的なキッシュロレーヌをこう保護していく、そして普及していくっていう、協会になるんですけども、本物であるっていうのは、生地、パートブリゼですよね。卵、生クリーム、燻製豚肉のみであるっていうのが、まず、これが絶対的な定義です。で、チーズとかですね、玉ねぎを入れたのは、ボージュ風、キッシュボージュっていうね、ものになるんですけども、またはですね、アルゼシーヌっていう、呼ぶべきであるっていうことを、厳格に提唱してるんですよね。はい。で、これですね、どういったエピソードがあるんですかっていうことなんですけども、このキッシュロレーヌに関してはですね、かなり、そんな、いろんなですね、逸話があるんですけども、それがですね、どれぐらいすごいかっていうと、フランスのですね、国民的スターシェフであります、三つ星シェフですね、フィリップ・エッジベストさん、ですよね。この方がですね、YouTube のキッシュのレシピ動画を公開したときにですね、あの方自身が、画面にね、ちょっとね、笑顔を見せながら、伝統主義者たちが、キッシュにチーズを入れるなって、大騒ぎしてるけども、僕はチーズは好きだから入れちゃうよ、みたいな感じの、ニュアンスで、動画を公開したんですね。そしたらですね、ものすごいもう、キッシュ警察の方々が来て、で、もう結構な炎上になったっていう、すごい感じなんですね。コメントの方でも、あれはキッシュじゃない、ただのチーズタルトだとか、三つ星シェフが食文化を歪めるなとか、すごい感じで、トップシェフですらですね、やっぱそのチーズ一つ入れる入れないで、本気でこう、怒られてしまうっていうか、そういうね、クレームが出てしまうぐらい、この、キッシュロレーヌに関してはもう本当に本気なんですよね。で、他にも、チャールズ皇太子の、戴冠式の、ものだったりとか、いろんな逸話がこうね、調べるといっぱい出てくるんですけども、ただですね、温かい、エピソードもありまして、第二次世界大戦後のですね、ロレーヌ地方の方で、退役軍人たちがこうね、集う、キッシュ、リパブリカンっていうね、親睦会があったんですよね。で、そこでですね、いろいろな、宗教上の兼ね合いだったりとか、豚肉を食べられない仲間の方々に向けて、豚肉を抜いた代わりにチーズを入れて、みんなでキッシュを囲めるようにしようぜっていう形で、友情と平和の象徴としてこう認められたっていうね、このフランスの美しい歴史があったりとかするってところですよね。ここがですね、私このフランスのこの食文化にはすごい厳しいんだけども、この懐の広いところっていうところが、いい、エピソードだななんて思ってご紹介はさせていただきました。はい。はい。ということで、こちらね、海外の方からすると、何の話だって、なると思うんですよね。特にフランスの方々からすると、その、ほうれん草を入れる、それって何キッシュフロランティーヌじゃねえのみたいなね、感じだと思うんですよね。フィレンツェ風っていう、ことなんですけども、これがですね、なんでこう、日本では、キッシュロレーヌが、ほうれん草入りとしてこう、定着しちゃったかっていう、ちょっとね、ここら辺のお話をちょっとさせていただきたいなと思います。はい。で、本来、キッシュロレーヌね、見ていただいた通りに、ベーコンだけっていうような、具材の方では、ベーコンだけってところなんですけども、なんでこのフランス、日本の方にこうほうれん草が入るようになったかっていうと、実はですね、このフィレンツェ風、先ほど言ったフロランティーヌっていうものが
ですね、同時にですね、ロレーヌと同時期に日本で紹介されたっていう流れになってくるんですよね。で、その流れの中で、デパ地下とかですね、カフェブーム、1890年からそこから1990年、その100年間ぐらいの間でですね、キッシュロレーヌ自体がですね、日本の中でこうショーケースに並べたりとかですね、カフェプレートでこうね、こう映えるようにしていくっていうところで、ほうれん草の緑色だったりとか、トマトの赤色を入れてこう華やかにするっていうところですね。ですので、商業的な利点で、野菜を入れることでこうボリューム感を増したりとか、満足感を与えるようにしたりとか、原価調整とかもしやすいっていうところの、商業的利点で色が追加されていったっていう背景があります。はい。で、それとですね、一皿で、家庭料理としてのお惣菜としてこう独自進化していったっていう背景もあったりします。で、これがですね、日本のレシピ本だったりとか、テレビ番組で、具沢山キッシュみたいな感じでこうご紹介されて、実用性のあるというところで、野菜チーズを入れていっても、冷めてもね、アパレルがこう硬くなりづらくて、こう、テイクアウトとか、セイボリーとしてね、こう、親しまれるようにっていう形で、こう進化していったっていう流れで、キッシュロレーヌっていう名前をつけて、日本の、キッシュロレーヌは、こう、玉ねぎが入ったりとか、あと、トマトが入ったりとか、特にほうれん草ですよね、を入れるっていうのが、結構定番化していったっていうところになったりしますね。はい。はい。ということで、お疲れ様でした。ここまでね、お付き合いいただきましてどうもありがとうございます。以上がね、キッシュロレーヌのご紹介でございました。エピソードに関してはね、結構ね、キッシュロレーヌは本当にいろいろあって、調べていただくとですね、結構面白いぐらい出てきますので、いかにね、フランス人の方々が、このね、食に対しての本気度っていうのをね、見ることができるのが面白い、このね、キッシュロレーヌのエピソードだったりします。で、パッとね、こう見ていただいたときに、すごいベーコン使うな、いや、くどいんだろうな、みたいなね、感じはするかもしれないんですけども、まず最初に茹でる工程がありますので、そこでね、燻製香だったりとか、余分な油だったり、酸化した油が、こうね、スッと取れますので、結構食べ応えのあるものになります。ですので、それをですね、サラダなんかと一緒に召し上がっていただくっていうのが非常にね、スタンダードな食べ方だったりします。で、もちろんね、こちら、温かい状態で、召し上がっていただくのも結構なんですけども、まずね、こちら作り置きしていただいて、こうね、冷えた状態でも非常に美味しく召し上がれますし、一度ね、キュッと締めていただいたものをカットしていただいて、で、それをね、オーブンなんかで軽く温めていただいてから、サラダと一緒に召し上がる、なんていうのもね、非常に美味しく召し上がれますので、ぜひぜひお試しください。そしてね、いつもハイプでの応援、チャンネル登録、熱いコメント、高評価、いつもありがとうございます。僕ね、本当にね、皆さんからのね、熱いコメントね、こう楽しくね、返信させていただきながら、いつもね、どういう風にこう動画を作っていこうかな、なんていうことを考えながら、いつもね、楽しくやらせていただいております。いつもね、本当にありがとうございます。続きね、皆様からの熱いコメント、そしてハイプでの応援、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いいたします。それではね、また次の動画でお会いしましょう。またね。バイバイ。